やいやいやいや、え、何やってんの？ステーキ焼くね。ステーキ、あかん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 、ちょ、うわー、見て、美味しそうじゃない？さあ、ぼちぼち出来上がり、あれ、いきますね。できた、最高。リブラック特製ステーキランチできました。うわ、うまそうに仕上がってますやんか。今日はハイボール。ハイボールでございます。では、まずハイボールからいただきます。いただきます。あー、うまいやないの。ナイフとフォークですよ。おしゃれやな。いやいやいや、よだれでいいだ。いただきます。焼肉もやけど、こうやって切るのもええね。楽しいね。うわー、北海道産よろず牛。いただきます。いただきます。うまい。ステーキ切りながら食べるの久しぶりや。斬新やな。いつも焼肉焼いて食ってるから。でもね、いつも切れてる肉ばっかりやもんね、うん、いつも切れてる肉やからね、うん、珍しい。うわー、ちょっとええ感じのレアになってますやん。うん、あと足らんかったらソースかけてや。はーい、これで、はい、これこれはうまいわ。ソースかけましょう。ソースはこれサラダに変えてうまいんじゃん。そうそう、絶対合う。次にご飯に食うとか。え肉は食うけど、ナイフとフォークで食べる肉は久しぶりやわ。もうこう何でも食べてなかったんちゃうか。そうや、思ったで。だからこれを選んでみた。お母ちゃん天才だ。天才、天才。でも、言って天才に煙ってますよ、これ。うん、すんげえ。でも、ええ匂いや。あとこれ、うん、3時間、4時間経っても匂いでお腹減ってくるぐらいにええ匂いやで。お客さん呼ばれへんがな。大丈夫、今日予定ないから。絶対入ってきたら肉焼きましたよねって言われるぞ。サラダ、あの時今度お客さん来て一緒に食べますって。お客さんと一緒に食べるのおもろいかもしらんな。ほんまにリブラック食堂になってね。どうする、うち不動産かもおるし食堂にやっとった。もうあの後でちょっとはしご登ってちっちゃく格好して食堂って書いとくわ。ステーキランチもええもんやね。これはベジタブルも食べるの久しぶり。だから可愛いでしょ。うん、可愛い可愛いっておっさんの口から言うなって。これちょっとフォークで食べるのに食べにくいからナイフで寄せる。これちょっとマナー違反あかんやろな。やっぱ箸出したった方が良かったかな。切ってフォークでチュンってして食べるのはなかなかないことやから、うん、どうしてもそうやって食べてほしかってんな。ほんま今どこ行ったってお箸で出てくるやん。そうやね、外国人の観光客の人も箸やんか最近。せんね、すんげー器用な平な箸の持ち方して食べてるけど、うん、でもうまいと思うだろうな、みんな異国の食べ方でね。いやー、そうか、ステーキか。ステーキえ？なんて？もう自分で言うても穴があったら入りたいやろ今。うん。ベジタブルが食べれるから最高。うん、やっぱ社長さ、好きなもんいっちゃん最後に食べる人やな。うん。野菜先全部食べてしまってるもんな。そうそうそう、でご飯も先行って、で最後にやっぱり大好きなお肉で締める。そうそう、肉で締めるんだよ。典型的な一人っ子の食べ方。せやね。一人っ子やもん。あ、そうやったんや。へえ、知らんかった。うん、味噌汁うまいわ。おいで、肉これはうまいわ。ただ難点がな、さっきも言ったけど今までの中で一番煙たかったの。私も思った。うわーって、煙は出るわ、香りは香るわ、ただその香りがめちゃくちゃええ香りやね。そう、めっちゃテンション上がったもん。もうかなわ。ビールちゃん、はい、おい、ちょっとステーキランチ、お肉は大満足でございました。ゆでごちそうさまでした。もうやったね。ステーキやめとくわ、ちょっと高いし。確かにちょっと高いけどな。あの、そんな値段の問題ないんだけどな。まあ次はおとなしくおとなしく頼ますんで。了解。